どうもおっかしい海の生き物チャンネルへようこそ。アクアバディーズ鈴木です。今回のおっかしい海の生き物は鹿児島オコゼ属の一種。なんでこんな変な名前になってるかというと、実はまだ名前ないんです。そんなに貴重な存在なのに犬のと言われてしまってます。どう？確かに犬のみたいだから、ちょっとつついてみるか。動くかな？これさ、動かなかったら魚だってことがバレないとでも思ってんですかね。それか全くやる気がないか。だってこれだよこれ。もうこれ生き物であることを放棄してるとしか思えないよね。ペアでいても魚に見えない。やっぱり行き着くところは